じゃあ、皆さん、こんにちは。じゃあ、これは文系のにしても、何々にしてもの意味は、何々とたとえでも、何々だとしても、何々であっても、接続は名詞プラスにしても、動詞、一動詞、な形容詞プラスにしても、説明は何々にしてもという文型は、たとえ何々でも、何々としても、どんな場合でもという意味があります。という条件があっても、話し手の考えや結果は変わらないということを表します。また、何々にしてもには、話し手がその条件 A を一応認めながらも、結果や考えは同じだと強く言いたい気持ちがあります。じゃあ、例文。1、奥様にしてもご主人がノーベル賞を受賞するとは当日まで知らなかったということです。奥様にしてもは奥様でもという意味です。普通、奥様は一番近い人なのでよく知っているはずです。でも、この文では奥様でもノーベル賞のことを当日まで知らなかったということを言っています。何々してもは A でも結果は同じという気持ちを強く言うときに使います。2、オーストラリアでは水不足が続いているので、風呂の水一つにしても使う量が制限されているらしい。風呂の水一つにしてもは、風呂の水でもという意味です。風呂の水は普通、たくさん使ってもいいものです。でも、水不足なので、風呂の水でも使う量が決まっていると言っています。何々にしと何々にしてもは、小さい例を出して、これでもこうだというときにも使います。